結構サイズありそう。ああ寝てる。もうあとちょっとやったのに。いや、本当あと5メートルぐらいなんだ。これでかい。うん。上げたからゆっくりやってよ、岡崎さん。ゆっくりやってよ。まだ30メートルです。めっちゃ出る。上げてるから。近くにもおるけどね。お、まだ出る。量出すな。頑張るね。うん。あと2メートルくらい。竿立てとかの似てるって。頑張って。頑張って頑張れ。見えた。見えた。おお、見えた見えた。竿立てとかな。おお、でかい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 。おお、でかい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 。なんか吐いたな。あれ、僕ら並んでるんですよ。あ、そうなんや。はい、もうちょい。もうちょい、もうちょい、もうちょい。おお。おめでとう。おお。でかいわ。はい、お疲れ。
おなかなかでも料理できないですよね。もうミキサーでね。なんか来た。黒の子。黒いわ。黒かった。黒かった。平らがですか。うん。平らがやってたんですか。うん。